さあ第11レース A 級決勝を迎えました。伊藤のサンサンバンク6周回2025メーターで争われます。9番6番1番と地元トリオがさあ後方から早くも上がってくる。4コーナーからホームストレッチ、それに気づいた8番の栗本直宗が4番手から上昇して、まずは青番周回に入ったところで2番内田の横まで来ました。さあ9番の渡辺直也はどう出るか。その渡辺に視線を送りながら8番の栗本直宗がバックストレッチ、誘導対比のタイミングを待っている。さあ抑えていった8番の栗本、その上を行きました9番の渡辺直也、ちょっと6番の桜井大地が離れてしまった。4コーナーからホームストレッチ、さあ9番渡辺直也の後ろなんですが、いや8番の栗本が内側から突っ張っていく。栗本突っ張って赤番周回先頭に出ました。9番の渡辺がこれで2番手になって、5番の亀井が追い上げていって2番手のアウトコース、打賞が入りました。さあ先行体制は8番の栗本だ。栗本が行って番手並走、インコースが9番渡辺、アウトコースが5番の亀井、その後ろは6番桜井大地で残りは1周です。さあ桜井大地が踏んでくる、桜井大地が踏んでくる。まだ先行は8番の栗本、2番手は5番の亀井が取っている。3番手が9番の渡辺で、アウトコース6番桜井は車を下げた。バックストレッチが3コーナー、後ろからまくってくるのは2番の内田元気だ。内田まくっていく、先まくり9番渡辺が先頭に変わって、2番手は1番の遠藤になった。それから2番の内田元気、4コーナー回った、先頭9番渡辺直也です。